皆さんこんにちは、松本直子です。いつも名曲チャンネルをご覧くださってありがとうございます。以前に、私が去年患っていた主作用皮膚炎という皮膚炎のお話をした動画を上げたんですけれども、そちらの動画がかなりたくさんの方に見ていただきまして、その動画をきっかけに SNS に DM をいただくことがもうとっても増えました。そしてその動画自体にもコメントをたくさんいただきましたので、今日はそのコメントだったり DM だったりっていうもののご質問と回答っていうのをちょっとまとめてこの動画でご紹介したいなと思って動画を撮っております。それでは最後までどうぞお付き合いください。では、回答に移る前に一つだけ皆さんにご報告があるんですけれども、この間のその主作用皮膚炎の動画を撮った後、先月7月の末になんと主作用皮膚炎を再発してしまいまして、今回はなぜか2週間ぐらいでほとんど引いたんですね。で、今はもう随分寛解状態。これはね、皮膚炎とは関係なくて、この間家事しててクローゼットの棚板に思いっきりぶつけて内出血した後なんで、これは関係ないんですけど、もう随分寛解して、今回は本当に早く引いたんですけれど、まあもう改めてこの皮膚炎の恐ろしさを感じたというか、引き金になったのはキムチをめちゃくちゃたくさん食べてしまったっていうことが引き金になったんですね。ただ蓄積もあって、UV 対策をしっかりしていなかった。すごく日差しがきつくなってきたらもうずっと傘をさしてたんですけど、それまではなんか春頃は娘に付き合って公園とか行くのも結構ね、日傘とかささずに、まあ、日焼け止め適当に塗ってもうそれだけで出ちゃったりしていたので、蓄積もあったとは思うんですけれども、引き金はもう完全にめちゃくちゃ辛いキムチをもう1週間ぐらいかけて爆食いしてしまったって、もう本当アホなんですけどそういうことがありまして、それで主作用皮膚炎完全に再発してしまったんですね。どれぐらい再発したかっていうのはもうこれぐらいっていうのをその時に撮った動画があるのでここでお見せします。こっちの方がちょっとマシですね。で、どういう状態かっていうと、赤くなって、ところどころ赤くなって、こう海が出て、ここ固まってますね。海がやだって感じです。はい、ここも、いや本当はね見せたくないんだけど、もうでもやっぱはい、もうめちゃくちゃひどいですよね。また前みたいに半年治らなかったらどうしようと思ったんですけど、今回はなぜか2週間ぐらいで引きまして、以前通っていた医院にもまた通い出してっていう日々が始まりました。今はもうだからほとんど化粧しないで過ごしているっていう、まあそんな中でございますということを、まあ前提に置いておきまして、皆様からいただきましたコメント、そして DM にそれぞれ回答はしているんですけれども、多分主作用皮膚炎を患っている方、皆さん共通のご質問も多いと思うので、今回の動画ではまとめていきます。動画のコメント欄にいただいたものです。飲まれていた内服薬について教えていただけないでしょうかということだったんですが、私が先生に処方していただいていた薬は多分皮膚用の抗生剤なのかな、ニキビとかにも処方されるみたいなんですけれども、リブラマイシンという薬、そしてもう一つが漢方の十味排毒湯というものです。これはなんかね、体の熱を下げる効果だったかな、なんかがあったと思うんですけど、そしてあともう一つは、私はアレルギーも原因の一つだったんじゃないかっていうことが治療の中で発覚しましたので、2ヶ月ぐらいか経った頃から、これに合わせて、アレルギーのお薬もいただくようになりました。はい、続けて、洗顔は何を使っていますか、お化粧下地は何を使用していますか、 YouTube で化粧する動画を見たいですというコメントをいただきました。こちらはほとんどまず第一段階として洗顔はしません。朝はもう全く絶対にしない、ゼロです。水もかけない、起きたまんまです。もうなんかよっぽどなんかホコリがついてそうだとか、なんかそういうことがあればまた別ですけど、そこまで汚れてなければもうそのまま過ごしています。そして洗顔自体は、お化粧落としをするときっていうのは、まあ、前回の動画でもお話したんですけど、オードムーゲのクレンジング、あんまりにもひどいときはまた別のもの、こちらですね、ちょっと出てこなかったです、こちらを使ってるんですけれども、その後は、洗顔は しないです。ダブル洗顔っていうのかな、クレンジングだけで済ませています。で、お化粧をしてなくって、例えば汗をすっごいかいたとか、日焼け止めを塗っているとかっていう
時でもうどうしてもやっぱ洗顔がしたいなって思った時、例えば皮脂があまりにもこう顔洗ってなくて皮脂がなんか気になるなとかっていう時は石鹸を使っています。石鹸はこちらの石鹸を私は使ってます。そしてお化粧下地は何を使用してますかということですけど、お化粧下地に関しても前回の動画内でお話ししたセザンヌ UV 乳液っていうものを使ってますか、最近は新たに日焼け止めでちょっと嫌な気持ちにならないなっていう日焼け止めを発見しまして、それが娘にたまたま使っていたママベビーっていうところのノンケミカル UV っていう日焼け止めなんですけど、それを化粧下地代わりに塗って、その後すぐにパウダーファンデーションを塗っています。 YouTube でお化粧する動画が見たいですっていうのは、まあ、やる機会があったらやらせてもらおうと思いますけれども、もうほとんどねお化粧しない生活になってるので、いつかあげれる時にあげたいと思います。続いてですけれども、あ、病院名を教えていただけないでしょうかっていうことがすごく多かったですね。これは DM で皆さんいただいてるんですけど、同じく DM で送っていただきましたら個々にお返しさせていただいてます。ちょっとこの動画内では発表しないでおこうと思っております。ご了承くださいませ。続いて、脱毛室をやめたのは、お医者様の判断でしょうか。私自身はもうこれは良くないんですが、お医者様の判断ではなく私自身の判断で脱毛室を少しずつやめました。期間的には保湿をやめてから、そうですね、4ヶ月経ったぐらいから随分良くなってたんですけれど、半年ぐらいまではまあ頑張って脱毛室を続けて、その頃からもう少しずつ3日に1回化粧水を塗るとかで、それをまあ1週間ぐらい続けて、そこから今度は2日に1回にしてとかっていう感じで脱毛室は少しずつやめていきました。続いて、保湿をやめてからどれくらいで良くなりましたかという質問です。これはちょっと先ほどのものにも通ずるものがありますけれども、保湿をやめてから、私の場合は2ヶ月ぐらい経った頃にアレルギーが発覚しまして、で、3ヶ月目ぐらいで、アレルギーのお薬を飲んで、アレルギーの源になっていた食べ物を食べなくなって、そうすると良くなっていって、3ヶ月がっつり経った頃にまあなんていうかこうちょっとはマシになってきて、かゆみがなくなったり、痛かったので私は痛いのもなくなってきたりっていうのが始まって、なので大体4ヶ月ぐらいで見た感じちょっとマシっていう感じにはなってきました。でもちょっと笑ったぐらいでポッて赤くなっちゃうし、ちょっと走ったりとかしても赤くなっちゃうし、お風呂に入っても赤くなっちゃうし、でこう本当に体が平静な状態で涼しい場所でこう恥ずかしいこととかも、ね、なく、こう本当に平静っていう時でやっとこうなんか赤みが少しないっていうぐらいになってきたのが4ヶ月ぐらいで、半年でもう随分普通の感じっていう感じでした。ただ本当にこの症状って恐ろしいことに私完治はしてないんですよね。今でも寛解状態だったから再発してしまったので、本当にずっと気をつけなきゃいけないし、もうちょっとしたタイミングで赤くなってしまうのは今でも変わらないので、まあ、そういう感じですね。脱毛室を始めてからニキビのようなものは落ち着きましたが、皮がめくれてしまっていて、日焼け止めや化粧をするとその皮が目立つような状態になっています。この皮むけは脱毛室を続けると自然になくなっていきますか。これはですね、私も全く同じでした。皮むけもありましたし、私の場合はさっきの動画この間再発してしまった時みたいなこう海が出てきて、もう本当にもうお化粧どころじゃないありませんっていう風にもなってしまったので、皮むけはあります。ただ皮むけに関しては自然なことみたいなんですよね。どなたも脱毛室をするとそういうことがあるみたいで、皮がむけて新しい皮膚がその下に出来上がって、そのターンを繰り返すことでどんどん綺麗になっていくっていうことだったので、私もそれを信じてずっと耐えていたんですけれど、皮むけがあんまりにもひどい時っていうのは日焼け止めとかお化粧品っていうのももう全くしないっていう感じにしていました。なので日焼け対策に関してはもう傘と、帽子で、あと日焼け止め効果のあるマスク
をしていました。そしてお化粧に関してはもう眉毛をしっかり描いたり、今日もあのすっぴんなんですけど、まつげをエクステに行きまして、そう結構ねまつげのエクステをするとそんなになんかこうお化粧してない感じっていうのが出ないので、あとはあんまり症状がもし出てないようだったらこのクマが出てる部分だけちょっとこうコンシーラー塗るとか、それぐらいのことはあのしてもいいかなとは思うんですけど、そういう風に私はあのなんとなく生活面での対策はしていましたね。で続いて、ロゼックスギルを使っていたんですけれど、処方されたお薬ですね、塗り薬です。ロゼックスギルを塗るのをやめたのはいつ頃ですか？私はロゼックスギルは、ちょうどそれこそ半年ぐらい経った頃からあのお医者さんにも通わなくなったんですよ。もうほとんど良くなっていたので、5ヶ月ぐらい経った頃までは使っていて、最後の1ヶ月は先生から症状が出た時だけその部分にあの塗ってくださいっていう風に言われていたので、私はそういう風に使っていたんですが、もうほとんどあの塗らずに1ヶ月過ごしたりとかしていたので、もうそのままやめてしまいました。ロゼックスギルっていうもの自体がもともと3ヶ月以上塗らないようにっていうお薬だそうで、それはあの人によったらあの副作用出たりとかっていうことがあるかもしれないので、本当にお医者さんと相談しながら使っていくっていうことに関してはやっていたんですけれども、やめたのはその、皮むけが収まって脱保湿もそろそろやめてもいいかなって思うようになった6ヶ月ぐらいのタイミングでやめました。でちなみになんですけど、今回再発してしまった時はですね、先生からロゼックスは今回は塗らない方がいいかもしれないっていう風に言われました。逆に悪化しちゃうかもって言われて、あのなので今回は ロゼックスゲルを塗らずに、内服薬だけであの回復しました。本当にねこれってその塗るか塗らないかって先生じゃないとわからないので、今回は本当にお医者さんにちゃんと確認できてよかったなって自分自身思いました。という感じで、他にもご質問いただいたりしてたんですけれども、多分あのたくさんの方があの気になる質問っていうのはこれぐらいかなと思うので、ここまでにさせていただきます。あの質問だけじゃなくてあの DM で私の動画を見て、私がご紹介した化粧水に変えてあの過ごしたら劇的に良くなったっておっしゃってくださった方がいたり、あの同じように知らず知らずのうちに取っていたアレルギーを見つけて改善したっていうね DM をいただいたりして、そういったあの皆さんの回復されたお話っていうものも DM いただくことができて本当にあの嬉しいなって思います。結構ねあのひどい時の写真とかね、アナフィラキシーが起こった写真とかあの上げたりしたので、自分的にすごく勇気のいる動画だったんですけれども、そうやって少しでもあの誰かの役に立っていたなら本当に良かったなとあの日々感じています。あの DM をくださった皆さん、コメントくださった皆さん、本当にありがとうございます。ということで、今回は主作用皮膚炎の皆様からいただいたご質問に、お答えするという動画を撮らせていただきました。それではまたお会いしましょう。松本直子でした。さよなら。